共産主義っていう言葉はこれ英語で言うとコミュニズムですよね。コミュニズムで、コミュニズム語源で言うとコミュニス、コミュニティ。今日私あずさ病院の歯医者さんの歯科の開設祝賀会は、板橋区の志村コミュニティセンターってところでやりましたけど、まあこれあの日本語にじゃあすると共産センターってことなの。もうコミュニティなんていう言葉は平気で使ってるわけだし、コミュニケーションなんてもう言うわけでね、別にその怖い言葉でも何でもない。みんなが平等にみんなで力を合わせて一つのことをやり遂げようじゃないか。でこういうことで言えばこれはもう当たり前のことだし、もう世間ではそういったことをみんな普通にやってる。で私はだからそういう意味で言うと、共産主義っていうことは決して怖い言葉でも何でもなくって、やっぱり社会の在り方として本当に当たり前の姿なんだっていうことをですね、ぜひ訴えたいなというふうに思うんです。で別に共産党考えている共産主義っていうのはなんか財産を取り上げるとかね、自由を奪うとかそういったことではなくって、あくまで例えば工場とかいろんな事業所とか生産手段という、まあ、固い言葉で言うとそういうことになりますけども、そういったことを一部の人が独占をして利益を独り占めにするっていう社会じゃなくって、みんなでそれを社会で共有をして、そして得た利益はみんなで分かち合うと。で個々人のいろんな持ってる私有財産、例えば冷蔵庫がある、テレビがある、家がある、農地がある、そういったものを取り上げるなんてことは全く共産主義っていうことの考え方からも反することなわけで、まあ、そういったことをやるんじゃないんだということをね、まあ説明をしてきているんですけども、ぜひそういう、まあ、本当の姿を知ってもらう努力をしていきたいなというふうに思っています。で私はねやっぱり今の資本主義の枠内でもいろいろやれることはたくさんあると思うんです。でさっき言った大企業の社会的責任を果たさせるっていうことだって、憲法9条を守るっていうことだって、別に社会主義共産主義の社会にならなきゃできないことじゃないです。これは資本主義の枠内できちっとルールを作っていけば、例えば今ヨーロッパなんかで実現していることはかなりの部分実現できるし、本当にみんなが希望を持って生きていける、そういう社会を作っていくことができると思う。ただその先やっぱり未来を見て考えたときに、やっぱりその今の例えば世界のいろんなその格差の問題とか飢餓の問題とか、じゃあ解決していくために何が必要なのか。世界で見ると、世界の貧富の格差で見ると、世界で最も豊かな人500人と、それから最も貧しい人4億1600万人で、500人と4億人の人たちの持っている富を比べると500人の人が持っている富の方が多いんですね。でこういう異常な富の偏りがある。あるいは別の言い方すると、富を持っているお金持ちの上の方 10% の人で、この 10% の人たちの持っている富っていうのは世界の富の 54% で、だから 10% の人が世界の富の半分以上持っている。でもしこの人たちの持っている富の 1.6% があれば、1日1ドル以下で暮らしているような世界の人々の生活をこう解決することができる。だからやっぱりね、こういう異常にね、ごく一部の人にもう富がお金が集中しているような仕組みをやっぱり解決するためには、私はやっぱり未来このこういう方向に本当にみんなが平等に生産手段とかね、そういったものを社会で共有することで一部の人に富が集中するようなね、そういう社会を変えていこうっていうことは、私は未来の方向としては実現しなければいけない。そういう方向に進まないと人類の未来っていうのは希望がないんじゃないかなというふうに思っています。でぜひそういう方向、共産主義っていうのは本当にそういう意味ではなんていうかな、みんなが生きていくロマンある社会なんだっていうことをね、分かりやすい形でぜひ伝えていく、まあ、そういう仕事を頑張ってやっていきたいなというふうに思います。今ね、結構そういう議論っていうのは世界ではいろんなところで起こってきていて、例えば南米の国なんかではいくつかの国で社会主義共産主義ってことが語られるようになってきている、ボリビア、エクアドル、ベネズエラ、こういった国々なんですね。エクアドルのコレア大統領っていうのは何て言ってるかというと、私たちのやろうとしている国づくりはマルクス・エンゲルスの科学的社会主義と一致するところがある。富をやはり
一部のものに、ね、集中させるのはおかしいというふうに言ってます。だからボリビアのモラレス大統領は国連総会で演説をしました。でどういう演説かというと、世界の人々に対して資本主義を打倒しようではないか、そういう演説をしたんですね。国連総会で各国の代表がいるところで資本主義を打倒して新しい世界を作ろうじゃないか、そういう演説をする。私はすごいなというふうに思いました。からベネズエラでも、社会主義を目指す取り組みが進んでいる。もう紆余曲折あるかもしれないけど、やっぱり一部の大企業、特にアメリカの多国籍企業なんかが富を集中するようなやり方、やっぱりこのままいったらね、経済成り立たないから、やっぱり新しい社会主義考える必要があるんじゃないか、こんな声が起こってきてる。それから品川正治さんという経済同友会の終身幹事をやっている方がですね、新聞赤旗に登場して何て言ってるかというと、やっぱりその今のね、社会の歪みを考えた場合に資本主義の範囲でできることもあるけれども、私はその先の社会のことを考えると、やっぱその先の社会っていうのは共産主義の社会ではないかと、こういうふうにおっしゃるんですね。で品川正治さんっていうのは日本興和損保っていう大企業の社長会長相談役やった人なわけですよ。でそういう人がやっぱり日本の未来考えたら、やっぱり社会主義考えなきゃいけないんじゃないかと。で南米では社会主義の声が上がり、日本経済界の重鎮もね、やっぱり社会主義考えなきゃいけないんじゃないかっていう声が上がってきてるっていうところに、今の本当に面白さがあるんじゃないかなというふうに思っています。でぜひ若い世代の皆さんはやっぱり未来の社会を新しい社会を作っていこうじゃないかということで、こういう世界で起こっている動きとか、あるいは経済界から起こっているような声もにも応えてね、今の資本主義を乗り越える新しい社会を作っていくっていうロマンある仕事を一緒に力を合わせてやっていこうということを私は呼びかけたいというふうに思っています。やっぱり政党っていうのはいろいろあるけれども、今の社会を乗り越えて新しい社会を作ろうよっていう、そこまで示して頑張ってる政党は共産党しかありませんから、そういう意味ではやっぱり一番未来のロマンを掲げている政党は共産党だということが本当は一番の売りだというふうに思うん でその売りをしっかり選挙の中でもですね、掲げて頑張っていきたいなというふうに思います。ぜひ皆さんの周りにもそのロマンを、ね、広げる仕事をご一緒にやっていこうということを呼びかけたいなというふうに思います。